とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日もね、古代狩り5周行きたいと思います。狙いはね、まあ、いろいろあるんだけども、一番欲しいのは、防具。防具狙ってます。二つね、狙ってるのがあって、ウィザーの防具と、英雄のアーマー。まあまあ、スキルはね、おいおい、説明しますけども、なかなか出ないんだよね。まあ、とにかく今はその二つを狙って、古代狩りをやっていきます。今日も5周、頑張っていきましょう。いやー、出だし最悪です。出だし最悪。なんかさ、思わない ?80% 台よりも、俺 60% 台の方が、古代人出るような気するんだよな。 80% 台ね、ほんと最近ね、出ない。え、みんなそうじゃない？やたら高くしすぎると、出ない気がするのよね。これ多分あるあるだと思うんだけどな。まあ、とりあえず見ていきましょう。全部いらないね。おっと、ツタの鞭もね、この毒を与えるはそこそこ強いんだけども、これ攻撃力に依存するんで、そこまで攻撃力の高くない無知にはあんまり恩恵が低いんだよな。やめましょう。オートクロスボウ使わない。ハプーン使わない。ノーマル品ばっかだね。いりません。おっと、真ん中が夜の棒だ。魂フィストはもともとがそんな強くないんでいりません。夜の棒どうだ？おっと、お！来た！来た来た来た！これ最高最高これ、ちょっとこれマジでもうほんと超理想的だよ。超理想的。だってまず、ダイナモが黄金スキルついてるでしょ？で、一番左がリフレッシュ、真ん中をバーストボーストリング、一番右をクールダウンショット。これマジ最高。これマジで最高だわ。よーし、弓の最強装備手に入った。よし、いいぞいいぞ。じゃあ次、2周目、行きましょう。また外れか。もう出だし悪悪。本当に。まあ、今のはね、60% でいたのよ。58%。で、チェストの数も16って結構いい感じだったんだけど、ダメだったんだよなぁ。なんでだろうね。まあ、所詮は運っていうところでしょうか。いりませんね。いらない。あ、夜の棒、そうか。そうねぇ。流れ込む魂も入ってた方が良かったか。まあまあ、何でもかんでも入れようとするとちょっと欲張っちゃうからね。難しいなぁ。全部いらないね。太陽の愛ってまず使えないよね。このメイス系って俺、全然使ったことないんだよな。まあ行きましょう。全部ノーマルだね。いりません。シアーだが、おっと！冬の指先。冬の指先も揃えば強いよ。弱い。弱い。よろしくないね。よろしくない。オーバーチャージはまあ、向いてるんじゃない？チャージで3本出るから。オーバーチャージはまあ、向いてるんだけども、他2つは良くないね。シアダが、黄金スキルで重力ついてるっていうのはいいね。で、いやまあ、そこまでやっぱりね、ダガーもそんな好きじゃないんで、やめときましょう。はい。では、3周目こそ、出てきてくれよ。ようやく出た。3周目ようやく出た。3周目ね、いい感じよ。チェスト21だから、まあまあ、まだ、出てくる可能性は、あるよね。さあ、来い、永続。ボーンクラブか。
ボーンクラブか。いらないね。まあ、骨コンボでもそこまでいらないんだけどね。まあ、次を期待しましょう。一体だけか。一体だけですか。なかなか渋いね、今日は。今日はなかなか渋いよ。まあまあ、ここでいいのが出てくれればね。それでも嬉しいんだけども。でも古代人と戦いたいじゃない。戦いたいわ。お、どうだ、キツネ。お！いや、いらない。フレイル。もともとは弱いからいらないね。全部ノーマル。いりません。どうだ？お！闇の刀か。いりませんね。いらない。爆発クロスもいらない。黒狼どうだ？いらないね。はい。では4周目行きましょう。嘘でしょ？またかよ。ゼロ。80% 以上でいってゼロよ。ひどいね。これ確実にさ、この最近、出現率って減ったよね。ちょっと前俺5周やってた時って、普通にね、10回とか、10何回とか、5回回ってね、出てたんだよ。なのに4回回って1人？どういうことだこれ。いやまあラストはあるけど、いや、これ確実にね、減ってると思わない？なんか俺ね、絶対操作されてる気がするんだよね。まあまあ、とりあえず、見ていきましょう。まあ出なくてもね、ここでね、いいのが出てくれればいいんだ。はい、黒狼。いりません。ウィンドボー、いらない。黒狼いらないね。いらない。ブロストサイス、いらない。いらない。怒りもね、覆われた怒りじゃないと弱いんで、いりません。お、月のダガー！お！吸血か。ダガーはね、できれば、輝きの方がいいんだけども、は、悪くはない。いやいや、良くないな。良くないね。いりません。エメラルドいらない。お、航海員のクロスボウ。まあ、いらないかな。いらないね。これも海の中ぐらいでしかね、ちょっと使い道があんまないんだよな。ウィンドボウいりませんね。どうだ？愛のスペルボウ。いらないかな。いらないね。このスーパーチャージとオーバーチャージを組み合わせるっていうのも、まあ面白いかなと思うんだけど、まあそれにしてもエンチャントが良くないんで、ダメです。ラスト！よし、ラスト出た出た。でも、ここ、見回り組でしょ？こいつは別にいらないんだな。見回りはいらないんすよ。ノーマルクロスボウでーす。次行こう。次はもっといいやつ来てね。うわ、出たけどこいつだったか。いらないんだよね。こいつはいらないんだ。はいはい、まあまあ、とりあえず。おお、ポーズはまあまあいいかな。まあまあ、ありとしましょう。もう一匹二匹出てよ、お願い。いやー、伸びなかったね。伸びなかったわー。まあ、最後、見てみましょうか。いらないね。いりませんね。やっぱノーマル品は基本いらないね。お、ウィザー！お！ダメだ。ダメだ。ダメだね。エンチャントが全然いけてない。さあ、この二つもいりませんね。もうちょっと出てよ。いらない。スプラウトいらない。
フロストサイスももともとそんなにいいやつじゃないからね。いらないかな。エンチャはなんか悪くない気がするんだけど、いらないね。どうだ？お、緑！幸運2か。幸運2ですか。まあ、エンチャントも、そんなによろしくないし、いらないね。無知、刀。はい！おしまいです。さあ、今日出た黄金、見てみましょう。こっからだね。まあ、これは買ったやつなんだけどね。これは買ったやつです。いや、これは良かったよ。ダイナモがついて、リフレッシュ、バーストボーストリング、クールダウンショットか。これは、素晴らしいと思う。いいんじゃない？防音クラブ、もちろんいらないね。もちろんいりません。クロスボウ、もちろんいりません。さあ、スプラウト。あ、じゃあ、生きたツタのアーマーか。いらねえ。全然いらない。ひどいもんでしたな、これは。はい。ということで、今日も5周やっていきました。古代人がほんと最近ね、こう出なくなったよね。あからさまに出なくなったよね。前はもっと出たはず。なんか修正が来てるんじゃないかって、俺はね、そういう風に読んでるんだけども、まあ皆さんはどうでしょう。ではね、またやっていくので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。